ありがたく思えよ。俺たちのおかげだからな。むしろちょろちょろされて邪魔だったのですが。うるせえボケナス。主様、ならばこの部隊のまとめ役を決めてはいかがでしょう。先ほどの戦いでも三剣3人にタヌキ3匹と指示を出すのが大変そうでしたから。では僭越ながらここは私が務めましょう。まず起床は早朝に、その後床掃除と精神統一を一刻。厳しすぎるよ。だったらコロがやった方がいいぜ。ご飯は3食、甘いものを。お昼寝と遊びの時間を取りましょう。ではひとまずサキさんにお願いしましょうか。え、キツネがサキちゃんがやるの？まあ、めっつりミコよりかはマシだけどな。え、はい、大丈夫ですよ。私も補佐しますから。竹やぶ、ここってこの前行った湖の近くですよね。ではこの竹林にも発生源が。じゃあ元気が出るようにみんなでこれ食べよう。水戸の名物、水戸納豆。はい、キツネガサキちゃん。え、あの、ありがとう、タヌキさん。キツネガサキちゃんってば、恥ずかしがり屋さんだね。はい、厳島ちゃんにも。いえ、お気持ちだけで結構です。私は平家御子の最国の蜜剣ですから、そういった匂いや味の強いものは苦手なのです。美味しいのに。けっ、もともと平家なんて東国を追い出された奴らじゃねえか。出身がどうであれ、都での雅な暮らしこそ平家の本分。東国の野蛮なものは肌に合わないんですよ。すみません、野蛮ですみません。そういうつもりではないですよ。サキさんは別です。源氏の仲間でも、ほら、そういえば平家の人にも落ち延びた後、東国で納豆を作ってる人がいるよ。平家納豆っていうの。いや、まさか、騙されませんよ。あれれ、知らなかったの？これだから西のやつは格好ばかりで中身がねえや。すみません、格好だけですみません。サキさんは東から西に移り住んでおりますからね。随分と間がつきが多いですね。もしやここにも間がつかなめの柱が。なら早く見つけないとね。キツネガサキちゃん、私に任せてくれる？はい。サキさん、先に何をするのか聞かないと。あのね、タ
ヌキたちと手分けするの。ちっちゃいから身軽だし、すぐに見つかるよ。いいよね、キツネガサキちゃん。その…はい…じゃあ出番だよ。ポコタ、ポコスケ、ポッコミー、よっしゃい、行くよ。任せて。さて、やっと邪魔者がいなくなりましたね。サキさん、私たちはもっと効率的に調査をしましょう。え？この竹林は手分けしても1日はかかる広さ。タヌキ3匹で調べるのは到底不可能です。え？そうなの？てめえ、そういうのは先に言え。お帰りなさい。あ、後ろから長月も来てるよ。はい、皆さん、その…仕方がありません。お相手いたしましょう。厳島さんは、どう、マガツカナメの柱を探すのでしょう。霊脈の流れをたどるんです。マガツカナメの柱は、よく活発な霊脈の上に現れるそうですから。そしてここに、霊脈の流れを記した地図があります。この中から、太くて活発な霊脈を探してたどるのです。すごい、地図まで。備えあれば憂いなしです。ここってあんまり霊脈自体通ってないんだね。しょっぺー土地だぜ。その分たどるのが楽でいいじゃないですか。さあ行きましょう。でも…どうしたの？キツネガサキちゃん。もう、友達なんだから照れなくていいのに。ごめんなさい。サキさん、どうかしたのですか？ここ、見通し悪いというか…大丈夫ですよ。汚れの気配が濃くなればサキさんが気づくはずです。そうですよね。すみません。大変、囲まれちゃってるよ。マガツカナメの柱も見当たらないのに、なぜこんなに。ひとまずやるしかないようですね。セア、厳島さん、危ない。え、任せ。急に飛び出さないでください。ごめん。だよ、助けてやろうとしたのに。あの